はい、今日はね、地方自治法をね、サクッとこう、軽くまとめてみたいと思います。地方自治法今ね、過去問こいつを回してると思うんだけど、でね、今の時期、こう、1週か2週すでにしてると思うんですよ。そんでね、そのやり方で間違ってないです。でただ、多分ね、今、地方自治法難しいなって思ってると思うんですよ。ただ、丸暗記とかしてると思うから、あんまりね、この、理解もしてない中で、とりあえず問題を強引に解いて暗記してる状態ですね。だけど、その勉強法でね、いいと思います。で今からね、ちょっと先にこの問題を解いていると思うけど、もう一回ここでですね、基本的な地方自治法のところの柱をね、話していこうと思います。で地方自治法の勉強の仕方は、まず、これ会社法も一緒なんだけど、必ず出やすいところっていうのが柱が何本かあるんですね。その柱をまず立てて、その周りを軽く肉付けする、ちょこっと肉付けするだけです。その肉付けは、こいつでやりますね。柱立てるのもこいつなんですけど、柱立てて肉付けまで全部この地方自治法のページだけでできますから、それで十分だと思います。でこちらを使ってる人はですね、ちょっときつい部分が、地方自治法と会社法ですね、この足なんか難問の足がどうしても本試験だから入っちゃってて、基礎じゃないところがね、結構出てね、こんなとこまで覚えなきゃいけないのみたいな気になるんです。だからね、できたら地方自治法とか会社法の範囲がめちゃくちゃ広くて、全体的に学習するのが無理な分野はね、これの方が本当効率がいいかなと思います。それで、まずね、ちょっと地方自治法の話してね、柱の話をしていきます。まず1本目の柱は、要するに地方自治、地方公共団体の種類になってくるかと思います。ここもね、ちゃんと押さえとかないといけないし、最初の方だから、ここはね、いくらなんでも基本書をちょこっと読んで、得意な人も多いかもしれないですね。まず、地方公共団体は、普通地方公共団体と特別地方公共団体がありましたね。普通地方公共団体で言ったら、普通ですよね。だから、都道府県とか市町村です。で、特別地方公共団体は3つありましたけど、これ何だったかというと、東京都にある区ですね。あれは特別区と言いましたね。一応区なんだけども、普通の都市にある区と違って、法人格がね、あるみたいな、要するに市と同等なパワーがあるみたいなね、そういうのが特別区でしたね。で、あと、地方公共団体の組合というのがありましたね。地方公共団体の組合の中には一部事務組合と広域連合というのがあった。地方地方公共団体の組合が何だったかというと、これは大体のイメージでは、要するにさ、1個の地方自治体、地方公共団体があって、こちらもね、公共団体があるんだけども、要するにさ、一緒にやった方が都合がいい場合ですよ。例えばね、消防車とかでものすごいはしご車むちゃくちゃ高いんですよ。それを、この両方ともの、公共団体を買うってんだったらきついじゃないですか。だから一緒に事務組合作ってやりましょうみたいなね、そういうふうな感じ、そういうのが一部事務組合みたいなね、そういうふうな感覚でいいんじゃないかなと思います。あと広域連合というのは何かというと、新しいことをやっていく一緒に、一緒にね、この一個の自治体にこだわらずに一緒にやっていきましょうみたいな時は広域連合みたいなね、そんな印象でいいかなと思います。だから特別地方公共団体といったら、要するにさ、この普通の地方公共団体の中で分割してるとか、一緒にやっていくとかみたいなね、ちょっとこの区域を超えていくみたいな感じでね、覚えていたらいいんじゃないかなと思います。それが特別地方公共団体ですね。もう一個特別地方公共団体に財産区ってあったね。財産区何かって言ってね、これはね、ちょっと分かりにくいんだけど、僕もね、よく知らないですけど、温泉をイメージしてもらったらいいという話。これ何かというと、昔ね、この温泉とか出ちゃうと、そこ観光地になって結構豊かになっちゃうんだけど、今さ、結構合併とかが進んでるんですね。で、その豊かなちっちゃな町は、その合併したくないんですよね。自分のところだけで豊かですからね。でも、その合併させたいから、やっぱりその時にちゃんとそこのね、財産区ということで、それをもう認めてあげましょうみたいな風に作ったのが、走りみたいな、そういう話を聞きましたね。それが財産区。財産区って言ったら今金の話。ね、金持ってるんですよ、そこがね。だから、そこだけ財産区として認められてるみたいな、そんな印象でいいんじゃないかなと思いますね。一応そういうことで、それが、地方公共団体の種類ですね。で、あとこの辺はOK で、次の柱。次は、事務の種類ですね。事務の種類には、地方公共団体の事務の種類ですね。これは、自治事務と法定受託事務がありましたね。自治事務と言ったら、法定受託事務以外の事務を自治事務と言いましたね。じゃあ、法定受託事務は何か。これは、1号と2号があったんですね。1号法定受託事務は、本来国がやるべきものを、都道府県市町村がやってるね。2号法定受託事務は本来都道府県がやるものを市町村がやってるでしたね。一応これぐらい押さえておけばいいかなと思います。これが2個目の柱で、事務の種類ですね。次3個目の柱。この3本目の柱がね、一番めんどくさいから、ここもちょっとね、めんどくさいからこそ適当に薄くやっていきましょうということで、まず、議会の話、議会。議会ってね、こういうふうに議会があるんだけど、
普通国会とかだったらね、国民が国会議員選んで、その国会が総理大臣選ぶんですよね。で総理大臣は直接選挙しませんよね。だけどこのようにね、地方自治の場合はね、我々の住民のよりね、近いところにある立場ですからね、近いところで政治やってるから直接選挙みたいな感じを取ってるわけです。だから議員さんを直接選挙していくし、地方公共団体の長も直接選挙していきますね。だから地方公共団体には議会というのがあって長がいるというわけです。でどちらもね対等なんですね。どちらも対等でどっちが偉いというわけではありませんので、対等な立場で議会と長がいる。長って言ったら地方公共団体の長だから、要は都道府県知事とか市町村長のことですね。でこちらの議会の方は議長と副議長っていうのを選挙で選んでいくんだけども、この選挙っていうかね、この議員の中から選挙して選んでいくんだけどね、でここでさ議長って出てきたり、ここで長って出てきたりして問題文読んだ時にここ勘違いしないように気をつけてください。議長と長全然違いますからね。議長と言ったら都道府県知事市町村長です。で一応その辺を押さえておいて、あとね数字何分の何とかはねもう自分で覚えるしかないです。議会をね議案出す時には議員の12分の1とかその辺の話は過去問を解いて、そこはもう自分でやる以外に助けようがないんでやるしかないね。すいません、ここはもう教えようがないですね。もう覚えるしかありません。それからあとは何だろうな、議会を招集するとき、よし議会やるぞっていうのは基本的には長がやっていきますけど、議長はですね、議会運営委員会っていう委員会があるんでね、そこに議決をもらえばお願いができる。もしくはこの議員の4分の1、ね、4分の1だったかな、4分の1以上のものがいたら、この議会運営委員会の議決をなくても長にね、議会やってくれとお願いできると、そういう話になってきますね。そういうやってくれというのは、通常のやつでないから臨時会になるんだけども、その時に長は議会をやんなきゃいけないんだけど、やってくれって言ってね、やんない時は議長が代わりにね招集することができるという話があるみたいなね、その辺のところまで押さえておけばいいかなと思いますね。定例会と臨時会とかの話もあるけども、その辺はもう自分でこの過去問で押さえていけばいいかなと思います。であとは、こちらの議会なんだけど、国会と違って過半数が出席しないと成り立たないね。国会の方は3分の1以上出席ということだったけど、こちらはねやっぱりより近いところで行ってますから、より厳しく半数以上の出席、半数以上じゃないですね、半数以上の出席が必要ということになっております。であとは決議するときは、出席議員の過半数ですね。出席議員の過半数が賛成すればいいけど、可否同数のときは長の意見で決まっちゃうという話ですね。この辺はいいと思います。それから議会は基本的には公開が原則だけども、議長もしくは議員が3人以上同意すれば、そこでね出席議員の3分の2以上の同意を得た後に、秘密会にすることができる。ここはね結構めんどくさいけど、ここに数字結構試験出てますから覚えるしかないですね。で一応そんな感じでいいと思うけども、議会っていうのは本会議と委員会っていうのがあってね、この委員会のイメージはちょっとつきにくいんですよね。だけど一応ね、このどちらも委員会の中に議会の中にあるんです。本会議と委員会っていうのがあって、この本会議っていうのは通常の決議とかするとこなんだけど、じゃあ委員会は何かというと、ある特殊部門の得意分野、専門分野みたいなところを話し合うみたいなのが委員会かなみたいな印象でいいかなと思います。委員会には常任委員会ですね、常に置かれてあって、調査とかその専門分野するプロみたいな審査するところみたいなイメージでいいと思います。あと議会運営委員会、これは議会はしなきゃいけない時に運営していくみたいな議会運営委員会ですね。であとは特別委員会、これ特別委員会はねちょっとイメージしづらいけども、例えば東京オリンピックのところで、例えば東京オリンピックがあるからね、その東京オリンピックを運営するための委員会を作りましたみたいなのが特別委員会ということになってます。で委員会というのは任意です。作ることができるというレベルなんで、絶対作らなければいけないわけじゃないとかもね、そういうこともできるということにはねなってあるんですね。一応そこまで押さえておけばいいんですけども、一応そういうことになってますね。ということで、ここのね委員会はいいんだけどね、この先にね、はい、じゃあ次に行きますね。じゃあ執行機関ですね。執行機関っていうと、今度はね、この、地方自治法で執行機関と言ったら、要するにさ、執行していく人たちですよ。それは庁と行政委員会という人たちが執行していくということになっています。でね、要するにこの庁なんだけどね、庁とあとね行政委員会っていうのがあるんですね。
っと端っこに書きすぎて申し訳ないんですけど、行政委員会とこの委員会、議会にある委員会をごっちゃにしないようにしないといけませんね。こちらは任意でしたけどね、こちらの話はなんかね、この要するに今からこう執行していくわけですね。それは町と行政委員会が一緒になってやっていくんだけど、じゃあ行政委員会って何ぞやって話ですね。一個忘れたけどね、これ任期は議会も議会の議員さんもこちらの町も4年ですね。これもちょっと覚えておいた方がいいと思います。それから補助機関っていう話がよく出るけど、補助機関が何かと言ったら、要するに町を補佐するね、要するに副知事とか副市町村長のことを補助機関と言いますから、その言葉もね一応覚えておいた方がいいと思います。で、あと会計委員を置かないといけないからしょうがないな。あとやっぱ覚えにくいところはやっぱこの行政委員会ですね。さっきも言ったように執行していくのは町とか行政委員会なんだけど、じゃあ行政委員会なんぞやっていうとね、行政委員会っていうのは意外と私たちも耳にしたことがあるものが多いです。要するにその執行していく人たちなんだけど、例えば教育といったら教育委員会っていうのを聞いたことがありますよね。あとは選挙管理委員会とかね、人事委員とか公安委員とかね、私たちが意外と聞いたことあるのが委員会なんですね。それはこっちのね委員会じゃなくて、議会の中にある委員会じゃなくて行政委員会ですね。で、行政委員会ってなると今度ね、一番ここ試験出るんです。これ何が出るかというと、都道府県と市町村に置かれているのと、都道府県にしか置かれてないのと、市町村にしか置かれてないの。これほんとよく試験出るから覚えておきましょう。でね、覚え方としてはなんかこうイメージを一緒にくっつけてした方がいいと思いますね。ではいきますけども、都道府県と市町村どっちにも置かれてる委員会の中にさ、教育委員会ってあるんですね。教育委員会って考えたらさ、一応県立の学校とかさ、一律の学校もあるじゃないですか。だから両方に置かれてるんだなぐらいなんで、そんな適当な無理やりね理由つけて覚えた方が覚えやすいです。それから選挙管理委員会ね。選挙管理委員会って言ったらさ、それは県の方も市の方も選挙ってありますよね。だからやっぱり両方に選挙管理委員会はいるんじゃないかなというふうに覚えればいいと思います。じゃあ人事委員会ね。人事委員会は要するにさ、公務員の人事を司ってますから、要するに、ね、要するにさ、県で働いてる公務員もいるし、市で働いてる公務員もいますよね。だからそれは両方にもあるだろうなぐらいでいいと思います。で、監査委員ですね。今まで委員会だけど、監査は監査委員になってるけど、なんでかって言ったら、委員会って言ったら複数、何人かいるんですよ。ただ委員って言ったら1人だけ、そういうことになってますね。合議制が委員会で、独任制が委員です。だから、監査委員はね、監査委員はやっぱりこの監査していくから県にも市にも両方いるんだなっていうふうのは分かると思いますね。では都道府県にしかないの公安委員会ってどうですか？運転免許取ったことある人は多いと思うけど、運転免許は何々県公安委員会って書いてますよね。あれってやっぱ県がやってますよね。何々市公安委員会って書いてませんよね、絶対ね。だからあれは県なんだなってすぐ分かると思います。次、労働委員会ですね。労働委員会もこれちょっと理由付け分かんないな。これも適当に考えてください。もう適当に労働委員会も県にしかないんだなというふうにもこれはもう強引に僕は思いました。じゃあ収容委員会ね。これはよく僕の講義でも出てきますよね。土地収容法の話で市が収容したいから県のね収容委員会に申請していくという話をしましたけど、あのように県にあるんですよ。だからこれも県だと。そんな感じでいいと思いますね。じゃあ逆に市町村にしかないもの、この2つを覚えましょうということで、農業委員会と固定資産です。固定資産評価審査委員会かな。この2つは市にしかない。これももう覚えるしかないですね。農業委員会と固定資産は市です。ここ本当によく試験出ますから押さえておきましょうということです。一応こんな感じが柱かなと思いますけど、あと監査委員、外部監査委員という話で、ここは過去問無理やり解いて覚えていけばいいかなと思いますね。本当は包括外部監査員とか個別監査員とかこの辺もね一本の動画作るぐらいの話はあるんですけど、今ここでやっちゃうと結構めんどくさいですからね、ちょっとこの辺の話は今やめとこうかなと思います。あとね、議会と町の関係、ここはやっぱなんとなく分かっとったわけですね。議会と町は対等って言いましたけど、これねお互い報復合戦じゃないですけど、お互い殴り合うようなことができるというかね、それどういうことかというと、要するにさ、議会が何か決議をしますよね。で、決議をした時に町はね拒否権というのがあるんですね。それダメだと拒否権があるんですね。だから議会より町の方が強そうにも見えますよね。で、ということでちょっと話進めていきますけど、拒否権には一般拒否権と特別拒否権があります。一般拒否権って言ったらね、一般な拒否権、要するに一般的な議案があって話されて決まったことを嫌だっていうのが一般拒否権で、特別拒否権っていうのはね、これはもう義務的、絶対にやんなきゃいけない、絶対拒否しないといけないのがあります。それは議会の方が要するにさ、なんだろうな、
要するに、その権限を超えるような法令のね権限を超えたり違反していると認める時ですよね。そういう時は義務的に町は拒否しないといけない。それはそうですよね。違反してるんですからね。法令に違反してるような決議を持ってきたらちゃんと義務的に止めてあげないといけないですね、町はね。であとは全部一緒だな。あと経費ですよね。地方公共団体の義務に属するものの経費を削減してきちゃったりしてたら、それはもうね拒否しないといけない。あと災害、非常時の災害とかそういうね必要な経費を削減してきた時も拒否しないといけない。これは義務的なやつで特別拒否権と言います。特別拒否権、義務的ですね。通常の議案に関しては一般拒否権で、これは任意ですね。議長は嫌だと言ってもいいし、いいと言ってもいいと。一応そんな感じになっております。それで、そういうふうに拒否権があるんだけども、じゃあね、議会の方は何ができるかというと、町の不信任案を提出することができるんですね。で、不信任案を出す時の要件結構大変でして、これね、議員数の、3分の2以上が出席して4分の3以上の同意。これも覚えましょう。これね、過去問これに載ってますから、これも何回も回して今から先に、覚えていくしかないですね。3分の2以上出席して4分の3の同意があれば、要するにさ、やっぱ町を辞めさせるみたいな話って結構厳しいですね。3分の2以上。3分の2以上出席して4分の3以上の同意になっております。で、一応、不信任を受けた場合、町は10日以内にこの議会を解散ね、報復じゃないけど、解散させることができますね。させなかったら、解散させなかったら、これ10日経った時に町は辞めないといけないんですね。で、だから解散させるんだけども、解散をさせた後ですね、解散させたらまた新しく選挙で新しく議会がね、出来上がる。で、新しい議会がまたね、3分の2以上で、今度は半数、過半数ですね。さっきは3分の2の後の4分の3だったけど、今度ね、2回目の議員たちは3分の2で過半数がこの町はあかんって言って、また不信任に食らっちゃったら、その時に町は職を失います。ね、やっぱ悪いことしてる町とかだったら、そのようにしてね、辞めさせた方がいいですから、そういう風になってくるという、そういう話になってるんですね。一応基本書とかにも流れは載ってますから、一応そこを確認しておいたらいいかなと思います。であとは、一応この辺が柱になってきて、次ですね、あと、細々したところはね、過去問を解いて強引に暗記してもらいたいです。であとは、試験にね、ほんとよく出るところで、このね、選挙のところはもう基本的な知識ですね。18歳以上で、引き続き3ヶ月以上住んでたら選挙権があるというような話と、あと非選挙権ですね。これは一般知識の方でももう出かねないですから、一応日本国民であって、議員さんとか、市町村長は25歳以上、満25歳以上で非選挙権で選挙、私は立候補することができるということです。で、都道府県知事だけはね、30歳以上になってます。30歳、都道府県知事30歳、市町村長25歳で、議員さんも25歳以上です。で、住所要件は、市町村長と都道府県知事には住所要件ないですから、ただ議員さんはね、そこに引き続き3ヶ月以上住んでいることという要件があります。一応そこはね、よく出ますから覚えておいた方がいいということで、で、あとね、ここめちゃくちゃ出るところが直接請求と、住民監査請求です。直接請求と住民監査請求なんだけど、ここでね、絶対にここ覚えておいた方がいいのが、住民監査請求というのは、直接請求と住民監査請求ね。で、直接請求の中に事務監査請求っていうのがあるんですけど、事務監査請求と直接請求のところはね、こちらのね、住民監査請求と事務監査請求、ごっちゃになるんですよ、これがね。だから、これもごっちゃにならないように、住民監査請求って言ったら、一人でもできる、住民一人でもできる金の問題の方の話ということを覚えておく必要があります。だけど、直接請求にある事務監査請求というのはちょっと、様相が違うんですね。要するに、この金とか関係なく全ての事務に関して監査していくことができるということなんだけども、まずね、直接請求の方からちょっとやっていこうと思うけど、直接請求はですね、要するに、町とかね、監査員とかそういうものに対して、いろいろお願いしていくんだけど、まずね、できること、条例の制定開廃請求ですね。条例を作ってくれ、やめてくれ。で、あとは、事務監査をしてくれ。みんなが公務員っていうか公共団体がやってる事務に関して、それちょっと変じゃないのって言って監査してくれ。そういうふうな請求をするのを事務監査請求と言いますね。で、あとは、議会を解散させろ。この議会辞めさせろ。で、今度この議長を辞めさせろ。
議長を辞めさせろね。あとは、主要公務員の解職請求。公務員解職請求は、その辺に働いてるね、市町村長の公務員、役場で働いてる公務員のことじゃなくて、なんか主要公務員でさ、副知事とか副市町村長とか、公安委員会のなんとか委員とか監査委員とか、なんかそういう主要公務員のことですね。それを辞めさせろという公務員の解職請求なんだけども、まずね、上の2つっていうかさ、最初に言った条例の制定改廃と事務監査請求は、要するに選挙権を持っている人の50分の1以上の署名が必要になってます。選挙権を持っている人の50分の1ですね。それでね、ここでね、よく出てくるのが提出先なんですけど、提出先の覚え方は、言った、ね、例えばさ、条例の制定改廃って言ったら、それはさ、誰に言っていったらいいかって、町に言っていかないといけないですね、町にね。これなんでかって言ったらさ、条例を制定とか改廃って一番偉いのはやっぱ町なんですね。ここでさ、議決してね、要するに議案立ち上げたりして最終的にね、帰ってくるのも町ですから、やっぱここは一番偉いところ、町のところに言っていくのが妥当だということで、条例の制定改廃は、町に請求していきます。じゃあ、事務監査請求誰にしますか？監査請求だからね、これはもうね、監査するところに請求していかないといけない。だから監査委員になります。事務監査請求は監査委員ですね。で、この2つは50分の1の署名でしたけど、じゃあね、議会辞めさせろとか、議長辞めさせろとかね、そういうのって結構やばいね、結構すごいことじゃないですか。だからこれは結構厳しくて、50分の1とかじゃ全然足りなくて、3分の1も必要になってきますね。3分の1です。選挙権を持っているものの3分の1の署名を集めてこいって結構大変ですね。それはしゃあないですね。やっぱこういうのを議会を辞めさせるとそんだけすごいことなんですよ。ということで、これもね、一応議会を辞めさせるって言ったらどこに言っていくかというと、議会を辞めさせるんだからさ、議長に言ってもしゃあないですよね、議会辞めさせろってね。で、町に言ってもこれはもうそんなことも町も関係ないですからできないという、そういう、なんでかといったらさ、要するに町だって結局議会ので決議もらわないといけないとか、そういう立場にあるじゃないですか。だから、要するにさ、議会自身が自分から解散とかいうふうに賛成するわけないですから、言っても意味がないですよね。だから、そういうことを考えると、解散ね、議会の解散とかいうのは選挙管理委員会です。要するに解散した後また選挙しないといけないですから、だから、この、議会の解散とか、議長を辞めさせろとかね、こういうのは選挙管理委員会にしていかないといけないということになっています。じゃあ、主要公務員をね、辞めさせてくれ、副知事辞めさせてくれとか、公安委員会のなんとか委員辞めさせてくれ。それはなんかね、町が要するにこう辞めさせることができる権限があるというかね、そういう力がありますから、一応ね、町の方に、ね、なっておるということになっております。一応その辺の話と、あとは、ここは基礎ではないんだけど、さっき言ったようにさ、この3分の1って結構大変なんです。それがさ、ちっちゃな村ならいいけども、より大きな市、ね、人口めちゃめちゃ多いと3分の1集めるのめっちゃ苦しいですよね。だからね、一応こういうようなね、緩和要件がある。人口がね、40万人までは、3分の1いるんだけども、40万人超えて80万の部分はね、その上の部分は6分の1でいいよと。で、80万人を超える部分に関してはね、8分の1でいいよと。どんどんこのね、割合が減っていくと、そういうふうな話になってますね。一応人口がめちゃめちゃ巨大になってくると、ちょっとこういうふうな緩和、計算の方式があるよぐらい、ね、覚えておけばいいんじゃないかなと思います。で、一応それぐらいですかね。直接請求はこんな感じで本当によく出ますから、さっき言ったように事務監査請求というのは50分の1にね、書面を集めるとなってくると結構時間もかかるし、でね、いろんな事務に関して請求していけるけど、これはね、やっぱ書面を集めるのに時間かかるから、期限はないです。こっちの方はいつまでにしろとかいうのはないです。ただ、今から言うね、住民監査請求、ここ本当に間違えないでほしい。直接請求の方の中に事務監査請求というのがあったけども、こいつとこちらの住民監査請求は違います。住民監査請求というのは住民が金の話だけ、財務会計上の話だけを、ついていけるんですね。違法だとか不当があるとき、要するにこの誰かがね悪いことして我々のね集めた税金をなんか変な使い方してるみたいな、そういうふうな話、金の話だけできる。これは住民一人だけでもできますから、署名とかいらないんですね。それは住民監査請求、住民監査請求、これもう本当何回もやってももう絶対に事務監査請求のね直接請求のことを勘違いしないように一人でもできます。一人でもできるけども、これはね、要するにその不正とかがあった時から1年というね、要件がある1年で、これももう覚えておかないといけないということになります。で一応これぐらいかな。あとは、違法または不当だけど、これは、住民訴訟にね、発展していくこともあるんですね。
事務監査請求の方はそれが訴訟に発展していくというふうにはならないんですけども、こちらのね、住民監査請求、金の問題の方は、要するにそのさ、監査した後に、またそれでもなおかつおかしかったらね、住民訴訟を提起していくこともできるということになっています。これは前置主義、住民監査請求が前置主義ということで、先にやらないとダメですし、例えばですね、誰かが住民監査請求して、違う人がね、その話を横から聞いていって、よし、訴訟だってやることはできないですね。訴訟していく人はやっぱり住民監査請求した人しかダメだということになっております。一応そこら辺まで、その辺が基礎知識ですかね。それぐらいまで覚えたらいいですね。で、あとはもうね、こっから先は、私がね、過去の前の動画でね、関与とね、係争処理の動画1本ずつ作ってるんですよ。そこはもう、そちらの動画にリンク貼っておきますからね、そっちをやったらいいかなと思う。今日の動画のところで疲れちゃってるから、これは今日見ないでね、またちょっと日を改めて見た方がいいかもしれないですね。一応、こんな感じで柱を行政法の、地方自治法を立てて、で、あとはもうね、過去問を何回も回していくだけでいいと思います。もうこれ以上のことは手出さないぞという気持ちで、まずはやってみて、それでね、どうなるかですね、9月、10月、もうちょっと足りないなと思ったらその後ちょっと考えればいいですけど、とりあえずそれでね、他の勉強した方がいいかなと思います。一応そんな感じで今日はここまでにします。お疲れ様でした。今日もね、8月25日なんで、もしね、受験申し込んでない人ってもうインターネット8月27日までしかできないはずなんです。だから、もしね、申し込んでたらすぐに申し込んだらいいと思います。じゃあ、失礼します。